ハロ YouTube。 昨日のアンチは今日の友。ポテトプランニングワーク。じゃがいもの植え付け作業。2024年3月3日日曜日、農園主です。令和の小作人は、夏野菜などの準備と畑の整備中のため、代わりに可愛い農園幹部たちと農園主が動画を進めていきます。皆さんこんにちは。2代目農園主のベンガル猫の春野くんです。また高い場所からよろしくお願いいたします。これから春じゃがいもを植えるので種芋を買おうと思っていた矢先に、幸運にも隣町の知り合いから種芋をいただくことができたんだ。隣町の三毛猫さん、場所までベンガル走りで行ってきたよ。立派な種芋だったよ。隣町の三毛猫さん、種芋ありがとうございました。立派な種芋です。芽もすでに出ているからラッキーでした。品種は男爵です。一つの芽から子芋がだいたい10個できると言われ、12個あるから120個できる計算です。春じゃがは植える時期がまだ寒い時期だから半分に切っても大丈夫なんだよ。 50g まで、ね、切らずに1個で 100g を超えるなら半分に切ってもいいでしょう。メガ級なら3つもあり得ますからね。半分に切ると24個になるから全部で240個の計算になるね。さてこれから種芋を切るよ。こちらは秋ジャガからの種芋のアンデスレッドです。アンデスレッドは種芋が小さいから切らずにこのまま植えます。アンデスは12個です。ただ半分に切ればいいわけではないから、芽を切らずに芽が大体均等になるように切るんだよ。こんな感じに、春は気温が低いから半分に切っても腐らない。男爵は春じゃが向きです。アンデスは春と秋にも植えられます。秋じゃがは暑い8月後半に植えるから半分に切ると種芋が腐ってしまうんだ。アンデスは春収穫すると夏にはもう芽が出ます。アンデスは種芋がいらないから保管すれば買わなくていいからね。隣町の三毛猫さん、種芋ありがとうございました。レオちゃんは男爵だね。農園主ウェルカム。つむぎちゃんはアンデスだね。農園主ウェルカム。あらかじめ半分に切った種芋を植えよう。種芋と種芋の間隔は
30センチ、スコップ1個分。種芋を置いたらスコップを置きながら植えていくよ。隣との畝幅は畑の都合もあるだろうけど、広ければ越したことはないが、最低でも80センチは空けよう。なぜかというと後でわかります。そしたらスコップをどかして、種芋と種芋の間に肥料をあけます。スコップを忘れずにスコップごと埋めないように種芋に肥料をかけると肥料焼けして腐ります。こんな感じに肥料をやります。作業が終わったら土をかけて埋めます。芽が出るまでどこかに植えたかわからなくなるので、目印に棒を立てます。もしかしたら他の野菜を植えてしまう可能性もあるので、こんな感じに棒を立てます。そしたらあと1ヶ月待ちましょう。農園男爵の植え付けが終了しました。レオちゃん、小作人がいなくてもできましたよ。芽が出る、あと1ヶ月後は楽しみです。農園主アンデスの植え付けが終わりました。小作人がいなくてもできました。赤いアンデスが楽しみです。レオちゃん、つむぎちゃん、春じゃがいもの植え付けご苦労様でした。男爵の種芋は無料で、隣町の三毛猫さんからのいただき物で助かりました。隣町の三毛猫さん、ありがとうございました。収穫は楽しみです。やはり仲間って大事だね。お互いに農園同士のつながりって大事です。この物価高で貴重な食料が手に入るんだから、感謝しかありません。じゃがいもは長期保存ができるんだからね。つむぎちゃん、アンデスの植え付けありがとう。わずかな秋じゃがの種芋、また秋の種芋として一部を保存しておこう。レオちゃん、つむぎちゃん、作業はこれで終了だよ。レオちゃん、猫猫タクシーが来たよ。七夕さんによろしくね。つむぎちゃんは農園に寮があるから通勤は楽だね。私も農園ハウスに帰るね。それじゃウェルカム、農園主も帰宅します。家に着きました。農園主、お湯を飲んでいます。水分補給は欠かせません。皆さん、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いいたします。それではバイバイです。